行ってきます。介護施設向きではありません。大阪万博で話題になった人間洗濯機を体験できる道頓堀クリスタルホテル3。介護施設でも使えるのか検証してみた。イヤホンを装着ってか。ボタン押します。はい。おー、閉まってきた。イヤホンから癒しの声が聞こえてきます。すげえ温まってきたと思ったら、足元が真っ白。めっちゃ体がポカポカしてきました。汚れが取れるみたいな。鼻の中も綺麗になりそうな。泳げない人はきついかも。思ったよりも洗濯ができる。はあ、ただいま。これは介護施設向きではありません。いくら機械や洗浄力が優しくても、顔に水を吹きかけられるというのは、人がやる仕事まだまだ続いていくなと。AI には取られないぞ。